テロップ見た？テロップ押してない、全然。突っ込んだテロップに。ユアんとこ行ったん、さっき一瞬。また配信。え、瞬間移動してなくない？だってもう40分ぐらい経ったよ。やばいですね、やばい。明日会えるね。え、切ろっかな、じゃあ怖いから。ね、俺の声さえでお腹してた、やば。ね、枕元やばい。枕元って言ったの誰？マジ笑った、枕元は本当に笑ったわ、普通に。ん？なんてなんて。牡蠣なんか違う。ねえ、マジで字違うんだよね。牡蠣元さん、私は薄くてもお前大きい。誰？そう、枕元さんやねん。なんで？何で間違ったんやろ。お風呂だるー。あ、ちょっと待って、お風呂の湯船、あ、ちょっとやばいやばいやばい。あふれんな。ちょっとちょっと。何も言わんとこ。何も言わんとこ。今日のミッション終わった。ミッション？配信の？落ち着いたってこと？じゃなくて。あふれなやばい。あふれなやばい、あふれな。危ない、マジ。前髪、みんな褒めてよ。配信のミッション、行ってきたの？誰行ったの？まっすぐじゃない？まっすぐでしょ。12期は仲間。なんてこと。本当にやばい、危ないって。明日遅刻だわ、これ。明日何時だっけ？ 2 時ん？ちょっと待って、何時からか覚えてないや。何時だっけ、レナ。まだ栄なんだ。あ、ご飯とか食べてたらね、そのぐらいの時間になっちゃうね。眉毛見ないで。今行ってきた。前髪切った。これで印象に残った。おお、いいじゃん。要は可愛いからね。かっこよくないよ。前髪も。確かに何回も褒めないでいいよね。色白くないよ。可愛い前髪。遅めの人？え、何が何が？あ、遅め。遅めの人です、私。朝7時に起きる？
見ないで。やった、うまく切れてるでしょ。あ、5時なんだ、5時なんだ。着替えたらさ、その着替えも洗濯しなくちゃならなくなるじゃん、嫌じゃない？あと今日衣装着てたからさ、自分の服を全然着てないっていう。遅刻しちゃうね、5時からだけど。寝ちゃうね。褒めると前髪大好きはみたいになるから。確かに忙しいね。細めの人って言わないな。いや、体軽くなんの？嬉しい、ありがとう。昼よりは白い、やっぱ太陽光。え？褒めてほしいけど見るなって感じ。2時まで寝てたんだ。でもレナもね、12時ぐらいまで寝てたよ。一緒だね、2時間しか変わんない。公演お疲れ様、ありがとう。ニヤニヤしてるのバレてたね。衣装って毎回洗濯してるの？え、すると思う。ありがとう、サイリウム。え、絶対そうじゃん。え、絶対それじゃん。遅めの人嫌なんだけど、レナ毎回遅めに なるんだけど。前髪はおまけでいかないと。もういいね、その心意気。キュッと配信来れたね、おひさ。昼配信にいなかったからね、そのせいで公演遅刻しそうになった。2時、あ、そっか、数時間かかるなら遅刻しそうになるか。いや、したそうなの、つよつよ様レーンなの。うそー、褒めたら反抗する。7時7分の電車選ぶぞ。7時7分、ラッキーセブンじゃん。劇場初レナどうだった？楽しかった？よかった？しなく、俺はニヤニヤしなかった自信しかない。めっちゃしてた気がしたけど。ね、なんで？やだ。え、だってトークとか握手とか決まった時さ、名古屋の人じゃなかったし、まだだから関係ないんだよ、あんまり。年だよ年、18になって高校卒業したからね。最悪なんだけど本当に。やばいよね、キューブとかね。配信しか存在しない僕。そうなの？笑ってた？ニヤニヤじゃなくて。強いね、さん付け笑える。なんかハロー、あと10分だ。うん、そうだね。キレナもユニオンみたいに SK1 本。そう、大学行くからね、レナね、 SK1 本ですってなんか言えないんだよね。それ悲しみなんだけど。言えないの悲しみ。あ、年齢で前半後半なんだ。嘘、そうなんだ。そう、イチャイチャレン一部よりマシか。運営も思ってる。いや、思ってないよ絶対。いつか会おうね、絶対に。いつか会おうね。通信だから。いや、それな、 SK1.5 本ぐらい。2本は大学だから 1.5 刀流。かっこいい、そっちの方がなんかかっこよくない？それ 1.5 刀流でいきたいと思います、4月からは。
外から眺めて、でレナとイチャイチャレンにしようねってことかな。そういうことかな。そう、4月から12時まで配信できちゃうのやばいんだけど、もう絶対ダンス練習しなくなる。10時までだったらさ、もう強制的にあーやばい切れるーとかなって切れるけどふたり同時に出してくるの。え、そうなの。あ、でも順番、え、どっちも喋れる感じあるよ。 1.5 刀流でいきたいと思います。めめちゃんから名刺もらえば全然来て、名刺コンプリートします。え、すごいね、めっちゃ言ってんじゃん。いや、明日も風強い、今日めっちゃ風強かった、寒いね。待って、外なの明日って。もう落ちた、やめてお疲れ、ありがとう。配信しそうだけどやらないよ、ちゃんと切るかな。ちゃんと切ります。はい、ブルブルになるじゃん。外なのかな。そうなの、外なの、めっちゃ寒いじゃん。嘘でしょ。いや、10人までの方がありがたい。レナもここにの名刺欲しい。嘘でしょ、本当に言ってんの。逆にみんなが10時で撤収してくれんの。寒さも花粉もやばい、やばいですか。余計なトークが楽しみ。確かにここだけしか言わないね。確かにここだけしか言え、そうなんだ。明日めっちゃ寒いじゃん。え、明日の気温どんぐらいあるんだろう。でも太陽絶対当たんないよね。なんか屋根っぽいとかあるんでしょ多分。12時までやって朝れな、5時間後にまた。で、そんなしないから。なんで5時から12時 やる風になってんの、レナ。17時間できるんやっけってしないよ、そんなに。明日絶対寒いんだけど、格好的にも。あ、10時からの方がありがたい。確かにここだけって言ってもね。なんで口が切れないの、大丈夫、どうしたの、噛んじゃった。レナも今日ここ噛んだ。で、寒さ耐えれない、絶対に嫌なんだけど。太陽当たんないようだよね。今日なんだか疲れたから超絶かわいくお疲れ、レナも疲れたから超絶かわいくお疲れ様って言ってくれたら嬉しいよ。やばいね。眉毛見ないで。5度。今日も可愛く芸人さんやったね。レナも仲だと思ってた。明日マイナス7度？本当に言ってんの？本当に？何？え、何があったの？痛いじゃん。何？痛いのやだよね。噛んだのレノだけだったか。え、待って、嘘でしょ。こうしとこ、じゃあ。こうしとこ。カイロたくさん貼ろう。触覚さ、あれ当て、
ケープやりすぎて2本になっちゃった。分かれちゃった。あのさ、かわいいね。知ってるよ、知ってるよ。寒いね。あ、マイナスじゃないの。え、寒いとかでも騙されたね、2人とも。北海道マイナスなわけ、マイナスなのないっしょ。みんなに言われてますけど。北海道やばい。よし、ミュージックにしようか。明日来た人のお楽しみ。101日目ありがとう。家帰るの早くないよ別に。40分ぐらい経ったって。え、そう、キープしすぎてね、割れちゃった。食がない方がいいの本当に。あー、車がいいよね絶対。待てるとこある方がいいよね、時間まで。大阪じゃないね、だから。兵庫なんですわ。フロム兵庫です、私。フロム兵庫です。明日名刺いただきに参ります。やったん、ありがとう。ね、騙されたね。マイナスな。え、そうなんだ。北海道じゃ東海方なんだ。信じちゃった、普通に。なんか海辺って言ってたし、みんな寒いって言ってたからさ。限りのビーム出ません。即答、ビーム出ません。やだね、こんな言い方。めっちゃうざい言い方。本当だ、56分。え、やばい、やばいよ、やばいよ。明日飯くれ。だってあげるんでしょ、人に。人にあげるんですよ、人に。じゃあちょっと迷っちゃうな。あと3分、やばい、無理。普通にすごすぎた。会えるの楽しみだね、イワニャとガキレナに。会いに来てね。1度なんだ、寒っ。1度寒いじゃん、やばい。携帯が明るすぎて頭痛い、目が見えない。水であげるために集めんの。おい、雰囲見たんだ、ロムシ。会いすぎて、まひ、なんで嬉しいね、会いすぎて。お花が配信してる。お風呂で見よう。暖かくしてゆっくり休むね、ありがとう。朝明るすぎて見にくい。明日飯たくさんあげる。で、冷たいタイプ、クサクサじゃないし、冷たいタイプだけど。なんで笑うの。クサクサやばい。今日はしっかりお布団をかぶって寝ますけど、明日早く起こされそうな予感がする。ここみかんココアに。逆に爆レス送ってくれたんだ、レナに。塾長には会いたいわ。2はレナでしょ、1番は。え、てかレナしか会いたくないでしょ。ねえ、花花ルームで会わない。いや、会いたいよね。でもみんな、だってさ、だってみんなさ、レナがさ、お花の配信行くって言ってもさ、行くって言わなくてもいいんだもん、みんな。ふざけんなって思うよね。読まないよ、全然いいよ、全然いいよ。レナ DD 全然いいから。お疲れ様、今日ゆっくりさん、ありがとう。ゴミは5時に書きに、え、マジで言ってたの、6時ぐらいに行こっかなみたいな。6時だよ、やばくない、起きれないってみたいな。いや、バレてるから、本当に、本当に、本当に、みんな言ってるよね、本当に、本当に、本当に。いや、全然いいけどね、誰にも大好き歓迎、誰にも大好き歓迎だけどね。ねえ、無理、59分なんだけど。 DD が1聞いたら遊びに来ました。 DD すぎるんだよね君は。じゃあ、花々のとこにみんな、今からレナ行くけど、会わないってことだよね。知らないよ。おやすみ、ありがとう、今日。6時とか気合入るお昼じゃん。え、それな。ねえ、みんなありがとうね。
今日もタスクさんたくさん見てくれてありがとう。明日来る人気をつけてきてね。ありがとう。またしてね。あ、X あげたよ。見てね。じゃあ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 ね。バイバーイ。